繁栄軍師純也の人生好転ラジオ、ここが私のターニングポイントのお時間です。この番組は毎週素敵なゲストをお招きして、その反省を伺いながら、その方のターニングポイントでどんな出来事があり、何に気づき、どう行動したかをお聞きしています。毎回語られる様々な人生好転ストーリーの中から、ラジオを聴いてくださる皆様の生き方のヒントにしていただきたいとの思いからお届けしております。本日は子育てセミナー等で全国を飛び回る後藤哲也さんにお越しいただきました。後藤さん、本日はよろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、後藤さんはと以前ゲストで出ていただいた中澤さんからの、ご紹介で、お会いしたんですけど、著者仲間ということで。そうですね、はい、著者仲間です。中澤さんとはあれですか、別の講演会とかでお会いしたということですか。講演会で一緒になったことはないんですけれども、はい、一緒に本を出していこうっていう、その仲間で、そこで出会いましたので。なるほど、はい、実際にこの本を先ほどいただきましたが、Amazon でちょっと僕も検索してみたら、皆さんこの評価がすごいですよね。ああ、はい、ありがたいことに。びっくりして、でもうほぼね、パーフェクトの5ぐらいで、はい、これだけやっぱり人の心に響いてるんだっていうのをね、改めて、見させてもらったんですけど、今、ね、後藤さん、プロフィールをちょっと見させていただくと、すごく、カウンセラーをされたりとか、講演家だったり、牧師様をされたり、本を書かれたり、であと、音楽のプロデュースとかもされてるということで、多岐にわたって才能をいかんなく発揮されてるようなんですが、実際に今、されてる活動も含めてちょっと自己紹介していただけると嬉しいです。はい、基本的にはキリスト教会の、先ほど言ってくださいましたクロスロードチャーチ、岡山の牧師をやっております。でその牧師がメインなんですけれども、その教会の中でいろんな相談を受けて、心理カウンセラーという形でいろんな悩み相談を聞いて答えたりしています。で、その傍ら、その講演会、セミナーなども、何回か年に数回ですね、依頼を受けて行っております。なるほど、はい、でこのやっぱり、教会に来て、相談される方ってすごく深刻な方もなんか多い感じがするんですけど、そこから、相談受ける中から心理学って学ぶようになったんですか。もともと心理学というのは学生時代からやっておりまして。そうなんですね、はい、でもうその頃はやっぱり自分自身がなんでこんなに心は辛いんだろう、なんでこんなに気持ちがざわつくんだろうという中で学び始めたのがきっかけですね。でそれが今役立っているという形なんですね。その辺の話をまたね、転換期の方にもしかしたら出てくるかもしれないですけど、実際に今ね、かなり幅広い、ベースとして軸があって、そこから、広がっていってる感じはするんですけど、後藤さんの今の活動につながる人生の転換期って振り返ってみると、どこにあったと思います？そうですね、大きな転換期というのを考えてみますと、出版を、この本をですね、出版しようと思った時が、私にとっての大きな転換期かなと思ってます。出版した時じゃないで、そう出そうと思った時、出そうと思った時です。というのはですね、セミナーの一つに、ビジョンカムトゥルーセミナー、つまり夢を実現しましょう、皆さんの夢が実現することをお手伝いします、というセミナーを持ってるんですけれども、で、そのセミナーを持っていて、いろんな自分の夢を叶えたい、ということをですね、今ずっとやっておりまして、で私自身もですね、いろんなビジョンを設定しては、叶えていく、例えばですね、カフェを経営したいという時には、実現したりとかですね、で例えば音楽やってますので、ライブハウス、岡山のライブハウスを制覇したい、メジャーのライブハウスを制覇したいという時には制覇できたりとかですね、ある時はドームでライブをしたいというふうなビジョンを持った時には、大きなイベントの1コマだったんですけれども、ドームで演奏できたりとかですね、そんなふうに、自分自身がビジョンを叶えてきたそのコツ、そのノウハウというのを伝えていける、そういったセミナーもやっていたんですけれども、出版を自分がやりたいと思った時に、なかなか叶えられない、3年経っても5年経っても出版ができない、
で、まあ、商業出版という形で、はい、あの自分でやってしまう自費出版ではなく、はい、商業出版ってもう大変だな、うん、難しいな、はい、ビジョン達成できないなという時にかなりへこんでですね、はい、悩んでですね、自分がこのビジョンを達成できるということを言っていながらもできない、はい、というのでかなり苦しんでですね、はい、でそこが、ね、大きな転換期になりました。なるほど、はい、で思ったけど、思った時が転換期っていうことで、思ったけどその3年間それが実現できなかった時の葛藤が、はい、そうですね、転換期で、その時にやっぱり、はい、あの心の葛藤、まあ、それを打開したっていうのはどんな感じのことをされたんですか。そうですね、で、まあ、その心が苦しくなった時に、一応そのビジョンセミナーでいうですね、いろんなことがですね、はい、例えばビジョンを公にする、はいはい、いろんな人に自分の夢を語る、うん、あるいはそのビジョンというのがあのみんなに応援してもらうために、まあ、多く掲げるとかですね、はい、そういったことがあったんですけれども、うん、あんまりそれが人に言えなくなる、公にできなくなる、で、あの後藤さんと出版目指していましたよねって言われたら、はい、ちょっともうどうしようかな、恥ずかしくなるようなちょっとこの話題に触れないでくれない、触れないでみたいな感じになってですね、はい、だからなるべく触れないように、自分からも公にしないようになって、でその時からずっとやっていたブログもですね、はい、止まっちゃったりとかしてですね、そういったあの、まあ、人生の、まあ、ピンチじゃないですけど、はい、あ、こんなに辛いことがあるんだっていうふうに、まあ、かなり自分の中で思いまして、うん、はい、でそれまではやっぱりあの夢を実現するセミナーもやってて、はい、他の方に言ったのその自分の要は心とのズレっていうのは苦しいですよね、うん、やっぱりそこに行ってるのと、はい、ギャップがあるっていうことはすごく苦しかった、はい、と思うんですけど、はい、あのビジョン設定セミナー、はい、ビジョンカムトゥルセミナーの時に必ず言うのは、いろんなノウハウあるんですけども、はいはい、一番言いたいことは自己肯定感を高める、はい、つまり自分はこれで大丈夫なんだ、自分はこの能力があるんだというふうにしっかりと自分自身を保つ、うん、これがビジョンを達成することでつながるっていうことを言ってきたんです、ですけど、はいはい、達成できない自分っていうのがこのままでいいのかなというふうに思い始めて、はい、まあ、自己肯定感が少し下がり始めたというのがやっぱり、まあ、その転換期というか、まあ、苦しんで、でも、まあ、達成できるのかなというふうに、うん、まあ、変わっていった、はいはい、そこの心の動きが僕にとって大きいかなと思ってます。その時は何に気づいたんですか。その時には、はい、あ、やっぱり自己肯定感が今まで低かった、はい、あの3年かかって5年かかってもなかなか出版できないという自分の自己肯定感が低かった、はい、だからその時に出版ができなかったとしても、うん、みんなにちょっとあ、なんか達成できなくて残念だねと思われたとしても、うん、自分はこれで OK、うん、というふうに思わなきゃいけないんだと、うんうん、というふうに心のスイッチを変えていった時に、うん、まあいいかと、あ、うん、これ出版したかったけど、まあ、ニーズがなかったのかな、まあ、それはそれでいいかなっていうふうに自分を OK していった時に、うん、実は好転していったんです、はい、なるほど、はい、この僕もね、あのそのお話聞いててすごい面白いなと思ったのが、やっぱり、今ある現状を受け入れるっていうのと、うん、開き直りっていう、言葉としてはすごくネガティブな方に聞こえるんですけど、はい、僕はその開き直った時の力ってすごいなと思って、うん、でそこから今ある自分を、肯定するっていうところにつながるのかなとちょっとお聞きしてあったんですけど、はい、自己肯定感を高めるってどうなんですか。これは自分でできるものですけど、他者から与えられないとできないものなんですか。実はですね、これも、はい、自分はできるというふうに思い込めばいいっていう、はい、まあ、そういった方法もあるんですけれども、うん、やっぱり根拠がない、はい、自分でできるできるって鏡の前で向かって言ってもですね、うん、でただ自分で言ってるだけじゃないか、はい、だから誰かに言われたとしても、いや、じゃあなんでできるの、うん、なんでそれで OK なの、大丈夫なのっていう根拠がないな、はい、というふうに思うんですけれども、うん、で私の場合はですね、はい、クリスチャンですので、はい、牧師ですので、うん、やっぱりその根拠というのが神様である、はい、神様がこの僕をこのままで大丈夫、うん、で神様は僕を作られたので、うん、その状況で大丈夫、なるほど、というふうに思う、うん、そういった意味での自己肯定感の維持ですね、はいはい、それを心がけています。なるほど、はい、僕もよくね、肯定感、自己肯定感っていう中で自分の中でやっぱりそれを高めようと思った時、
もう一人の自分が否定してくるんですね、はいはいはい、要はおっしゃったように、はい、材料がない時ってやっぱりその時に今僕の考えの中では自己肯定感を高めるのは、はい、他者からの評価っていうのがすごく大事なんだって、はい、そのためには、他者に対してどうあるかっていうところがやっぱり大事になってくるなと思うんですけど、その自己肯定感を高めて、で要は今のままの自分を受け入れた時、はい、現状が変わっていったっていうお話だったんですけど、はい、ここで一旦 CM 入れさせてもらって、はい、後半でですね、後藤さんがその気づきを得た後どういうふうに変わっていったかっていうのをちょっとお話聞かせていただきたいと思いますね、はい、一旦 CM 入ります。繁栄軍師純也の人生好転ラジオ後半です。前半ではですね、後藤さんが目標を達成するためのセミナーを普段されているんだけど、ご自身の出版に関しての目標達成ができない、まあ、3年間できなかったっていうことで苦しんでいた時に、今あるその達成できない自分を受け入れた状況からかなり現実が変わってき始めたっていう話までしていただきましたが、その今ある自分を受け入れた時に具体的にどういうふうに変わってきました？そうなんですね、はい、その転換期というかその受け入れる前にすっごい深刻な辛いことがありまして、はいはいはい、というのは東京にいます、はい、私 の, し出版の師匠的な存在である 松尾明人さん、あ、松尾さん、はいはい、松尾さんがですね、はい、いろんな編集者の方、うん、出版社の編集者の方を紹介してくださったんですね、はい、でいろんな編集者の方に会ったんですけれども、うん、ある一人のですね、はい、編集者さんがいろいろ、あ、後藤さんいいですね、はい、いい企画持ってますね、じゃあこういうふうにやってみましょう、はい、ブログもやったりとかブログランキング貼りましょうとかいろんなことを課題をくださって、はい、でまあそれを一応 こなしていく中でですね、うん、何回かやり取りをする中でちょっと 東京に後藤さん来てもらえますか、はい、かなり大手の会社だったんですけども、はい、これはいよいよ出版かなと思って意気揚々とですね、はい、その方に会ったらですね、はい、こう言われたんですよ、はい、後藤さん、岡山でも十分牧師として活躍してますよね、はい、わざわざ出版する必要ないんじゃないですかというのをわざわざ東京に呼んで、はい、そういうふうに言われたんですね。これ言うためだけに呼ばれたと。そうなんです。え、電話で済みそうなもんですけど、電話でメールで済、ね、むんじゃないかなと思ったんですけど、はい、わざわざそれを言うために呼び寄せて、はい、だからまあうちとしては、はい、もうこれ以上無理ですというふうに言われまして、でその時にですね、まあ、この野郎と思いますよね、内心思ったんですけれども、はい、やっぱり謙虚な姿勢を持ってですね、うん、今まで時間を取ってくださって感謝です、うん、ということを言って、ただまあですね、いつか出版した時には、はい、あの時のね、断られたのがバネになって、はい、反骨精神で出すことができました、はい、感謝しますみたいなね、はい、書こうとか思ったんですけれども、はい、でもですね 2,3 日経ったら、うん、この野郎という反骨精神が全部消えちゃいまして、やっぱりネガティブな気持ち、怒りというのは、うん、その場になりにくい、うん、だから本当に自分は出版に向いてないのかな、うん、というふうに思いまして、はい、で私の方から、ま、松尾さんとかにもですね、はい、今まで感謝します、うん、ちょっと自分にはまだふさわしくないのかな、うん、でも細々とやっていきますっていうことを言ったらですね、うんうん、ある出版コーディネーターの方を紹介してくれまして、はいはい、でその方が私の企画書を見たら、はい、いや後藤さん全然いけますよと、はい、で後藤さんのそのいろんな、まあ、バックグラウンドとか経歴を見たら、はい、子育てのエピソードが多い、で子育てのいろんなカウンセリングしているので、うん、このニーズって今あるから、はい、これどうですか、ほう、私もそのエピソードいっぱい持ってますので、はい、できますよ、ほう、というふうな流れで、うん、トントン拍子で、はい、出版が決定したんですよ。あっという間でした。あ、そうなんですね。だから、まあ、その時思ったのは、うん、どんな時にも謙虚な姿勢で対応して、うん、はい、でそれでも、まあ、いろんなお世話になった方に感謝をしていきながら、うん、で自分を受け止めていった時に、まあ、好転していくのかなと、はい、いうふうに実感しました。お、はい、確かにおっしゃるように怒りはすごいパワーを与え、まあ、瞬発力を与えてくださるんですけど、はい、その後はそこから出てくるものっていうのは、うん、引っ張る力ってまたちょっとね、汚れてる感じしますもんね、はい、持続もしませんねそうですね、はい、もともとでも牧師さん、まあ、神様の教えとかでそういうことに対して、
なしは自立するというところもあったからなんですかね、はい、だからまあ、 いろんな人がいる中でね、はい、でまあ、その他者と自分っていうのは、うん、まあ、いろんな関われたらそれは嬉しいんだけれども、はい、でもそれが関われなかったら、まあ、それはそれで OK というですね、はい、そういった考えで、まあ、ちょっとね怒りが落ち着くまでも時間かかりましたけれども、はい、でもこの3日間でそれを収めるっていうのはすごく、まあ、一般の方からすると早い方だと思うんですけど、そこで別の出版コーディネーターの方からつないで、はい、お断りいただいたところとは別の出版社から出版されたっていうことです。はい、違うところです、はい、で出版されてみてどうです？そうですね、ありがたいことに、はい、アマゾンとかでもですね、はい、反響があって、うん、1位を取ることができまして、うん、でそういった位置を取ったりとか、まあ、商業出版できたということで、うん、子育てセミナーというのは全国で呼ばれるようになって、はい、今毎月1本ペースで、ですね、はい、呼ばれています。で沖縄では4本ですね呼ばれておりまして、すごいですね、はい、今回来ることができました。お、はい、でこれやっぱり月1本のペースでやっぱりコーディネーターの方がおっしゃったように、はい、やっぱり需要としてっていうかそれを必要としている方ってニーズは多いですね。はい、うん、で子育ての相談とかその悩んでいる方の多い悩みってどういうものがあるんですか？最初はですね、はい、簡単な悩みで言うと、うん、うちの子供勉強しないんです、はい、どういうふうに勉強させたらいいんですか、はい、という、はい、簡単な悩みでは多いです。なるほど。どうしたら学校に入れますかとか、ね、でもその時に、はい、まずお答えするのはやんわりですけど、はい、今焦点どちらですか、はい、子供のことですか自分のことですか、うん、今勉強させたいのはお母さんですよね、はい、この学校に入れたいのは親ですよね、うん、でも子供の能力とか子供が何をしたいかというのをよく見てあげて、はい、それでもここに行きたいと思ったら行かせてあげる、サポートができたらいいですよね、うん、という焦点を変えるということはお伝えしますね。なるほど、はい、確かに親御さんからしたら子供のためと思っているものが、はい、ベクトルは実は自分に向いてるっていうのは多いですね。多いですよね、はい、他には何かあります？ちょっと大きな悩みで言うとですね、はい、まあ、いろんな内容があるんですけれども、ざっくり言うと、うん、私はこの子の親でいいんでしょうか、ほう、親として自分はなってないんじゃないですか、ほう、でやっぱり自分が親になった子供を持ってるけれども自分自身はまだ子供だし、はい、どうすればいいんですかというふうな悩みは非常に多いです、はい、形は違えども。でその時に私がお伝えしているのは、うん、本当講演会でもですね、はい、必ず言うのがですね、はい、お母さんはお父さんはこの子のお父さんお母さんでとっても良かったと思います、うん、つまりどんなにうまくいってないなと思っても、うん、そのお子さんはもう素晴らしい子だし、うん、いい子だし、うん、でお母さんも素晴らしいお母さんですよ、うん、素晴らしいお父さんですよ、うん、でできないなと思っていたとしてもそれは問題ではなく課題です、うん、それをクリアしていくための一つの課題です、うん、だから親自身にも伸びしろがあって成長していきましょうね、うんうん、でしっかりと親のそのままでの自己肯定感を上げようとします、うん、その時にですね子供に対しても余裕が出てきたりとかして、うん、あ、じゃあこういうふうにやってみようかな、ちょっと子供のわがままをね聞いてあげようかなとかですね、うん、そういうふうになっていくのかなと思っているので、うん、なるべくお母様がそれで大丈夫ですよ、うん、頑張ってますね、うん、お疲れ様ですということを言うようにしています。嬉しいでしょうね、やっぱり子育て、まあ、特にお母さん方ってすごく子供さんに向き合って一生懸命やってるが上に、何でしょう、もう山を登ってる状態なんで、要は親として子供をそこに押し上げたいって岩場にすがってる状態だと本当に周りが見えなくなったり視野が狭くなってくるので、苦しい状態っていうあると思うんですね。で周りとの関わりの中で自分のことを分かってくれないっていう方多分多いと思うので、その中で後藤さんからよく頑張ってますねっていうことを一言もらうだけでどれだけの親御さんが救われてきたかって思うと、このセミナーに来た方とか、まあ、この個性の育て方っていう本を読んでくださった方の評価を見てるとすごくそれは伝わってきますね。もうそれが私の使命なのではないかなと思ってます、はい、自分はこのままでいいのかな、大丈夫ですよ、うん、あ、よかったんだ、そこでもう一回子育てに頑張っていけると気づいてもらうのが、うん、
の本の、うん、まあ、目標でもあるし、うん、セミナーの、まあ、ゴールでもあるのかなと思ってます。はい、はい、あの先ほどの、ね、話でもともとはね、自分の思い描いたものを叶えるっていう、うん、あのセミナーをメインでやって、はい、最初でアプローチしてたのは、うん、そっちの経営の話だったということですよね、はい、ええ、はい、であのわざわざ東京まで呼んで断りを受けて、うん、で別の方とのご縁がつながって新しい、ね、おっしゃるようにあの個性の見つけ方、うん、育て方で自己肯定感っていうところにやっぱり子育ての方に、ジャンルをシフトするっていうのは、はい、すごく新しいな、うん、なんか使命っていうか、はい、そういったのを与えられた感じはありますよね。あ、そうです。あのただですね、はい、あの全然その、入り口は違うんですけれども、はい、私 の, その根本的なテーマというのは変わってなくてですね、牧師としても、うん、あのビジョンセミナーの場合にも、はい、また子育てセミナーの場合にも軸というのは自己肯定感を高めるということなんです。入り口がまた増えたという形なんですかね。そうですね、はい、うん、いろんなジャンルの皆さんがいますし、うん、でいろんな人生があるんですけど全ての根本の、まあ、問題っていうか、うん、その解決方法は自己肯定を上げること、はい、高めること、はい、そのことによってしっかり自信を持って取り組んでいける、うんうん、ビジョンがなかなか達成できてなくてもそれでも大丈夫なんだ、うん、という中で開けていける、うんうん、そこが軸なのかなと思ってます。なるほど、はい、あのこのラジオを聞いてくださっている方にちょっとワンポイントで例えば自己肯定感を上げるために普段の中でなんかできることってありますか。はい、そうですね、自分はできる一番できるというふうな、はい、その思い込みというよりもですね、はい、よく相談があるのがですね、うん、自分はこういった会議に出るときに、うん、皆さんがどうしても言うことを聞いてくれなくて、うん、意味ないんじゃないのかな、うん、とかいう、ね、具体的な相談があるんですけども、はい、いつも言うのが、うん、あなたがそこの場所にいるだけで、うん、実はもうみんなはありがたがってますと、うん、もしあなたが発言するだけでもう皆さん感謝してます、うん、でそんなレスポンスがなかったとしても、もう自分はすっごい皆さんに貢献できたんだな、うん、と思ってください、うん、だからその皆さんの状況を気にするのではなくて、うん、もう自分はもう存在してるだけでその会議に出るだけでもうみんなにプラスになってるんだなと信じてください、はい、っていうことはお伝えします。なるほど、はい、自分の存在自体を自分で認める何をしたかじゃないであることがもうすでに価値があるっていうのを自分で認めることができたらすごい、はい、これ変わってきますね、はい、今日私がこうラジオ出ることで、はい、どんだけ届いたかどうかわからないんですけども、はい、私がここで喋ることによって、うん、やっぱり届いた人もいっぱいいるんだなって勝手に思ってます、うん、でもその後藤さんのやっぱりね心から伝えたい言葉っていうのはやっぱり多くの方に響いてくださると思うんですけど、はい、お時間がもう間近になってきたんですが、はい、今後どういう形で活動されていきたいですか。そうですね、同じように子育てのセミナー、はい、あるいはビジョンのセミナーとかもやりながらですね、うん、できたら2冊目3冊目、うん、その入り口が違う、はい、いろんなジャンルで書けたらいいかなとは願っております。なるほど、今後またご活躍を楽しみにしています。はい、今日はもう本当お忙しい中、番組に出ていただいてありがとうございます。ありがとうございました、はい、これからまたますます発展されることを祈っています。この番組の内容はリッスンラジオというアプリを使って世界中どこにいてもリアルタイムでお聞きいただけます、本日のゲストの、後藤さんに関する情報へのリンクも、YouTube チャンネルの方にも貼っておきますのでぜひぜひそちらの方から辿ってきてください。繁栄軍師純英の人生好転ラジオ、本日のゲストは世界に通用する個性の育て方を執筆された後藤哲也さんでした。また来週お会いしましょう。さよなら。